皆様いかがお過ごしでしょうか。 Go キャンプの Go です。本日は前回の動画の続き、3泊4日のキャンプ旅の第1日目の後半となります。ただいまの時刻が19時6分ということで、気温の方が27度になっています。こちらのキャンプ場は標高が550メートルほどの場所にありますキャンプ場でして、初めて訪れたキャンプ場になります。今回ソロサイトの利用ということで、ソロサイトは2200円になります。でちょっと今もう日が暮れてちょっと見えにくいですが、こちらは何ていう山かちょっと分かりませんが、正面に山の景色が見えるサイトになっています。このソロサイトは僕一人ということで、一番前っていうんですかね、一番奥の山の見えるところにテントを張りました。前回の動画をご覧いただいた方はご存知かと思いますが、今回は初張りの天幕デザインさんの円幕デラックスバージョン2というテントを購入しましたので、そちらのテントで今回キャンプに来ています。今回の動画は前回の動画の続きになりますが、前回の動画の後半で陳建一のシューマイをつまみとして食べました。でビールも飲みまして、ゆっくり焚き火の火を眺めていたところです。時刻が19時を回りましたが、まだ全然お腹が空いていませんので、まだもう少しこの焚き火を眺めて、シャワーの方が24時間利用できるということで、もう少ししたらちょっとシャワーを浴びてさっぱりしたいと思います。昨日は台風が日本列島に来まして、結構な、雨風がすごくて、いろいろなところで、被害もあったみたいなんですけれども、今朝僕の住んでいる地域では6時とか7時ぐらいまで結構雨が降りましたが、その後止みまして、こちらのキャンプ場へ来た時にはもう晴天になってました。で日も出てましたが、標高が若干高いせいか、またここのサイトが林間サイトということで、日中もテント設営した時には多少汗はかきますが、ここ数回のキャンプと比べたら全然涼しく過ごせまして、とても過ごしやすい一日になりました。で現在は気温が27度ということで、風も多少吹いてますので、とても風が気持ちよくて過ごしやすいですね。最近の僕のちょっと好きなスタイルといいますか、今までは LED のランタンを使って照明をつけて、焚き火や、オイルランタンも使用してましたが、 LED の照明を使ってました。でも前回のキャンプで、LED 照明は調理する時とかちょっと明かりが欲しい時に使って、それ以外は焚き火とこのオイルランタンの明かりでちょっと過ごすのがマイブームになっています。でこのデイツのオイルランタンも燃料に灯油を使ってまして、すすがホヤについて、黒くなってたんですけれども、それも一つの味かなと思って、掃除もしずにずっと使い続けてました。で前回のキャンプの時に掃除をして、本当に綺麗なホヤの状態にしまして使用したら、このランタンの明かりがとても明るくて、あれこんなにランタンが明るかったんだ、オイルランタンが明るかったんだと思って、前回の、キャンプでも、なるべく LED の方は使わずに過ごしました。今回も今のところ LED はつけずに今過ごしていますが、この焚き火の炎の明かり、そしてオイルランタンの明かりがとても綺麗で、ちょっと気に入っちゃいまして、
最近は焚き火とオイルランタンで過ごすっていうのが自分のマイブームになっています。デイツのオイルランタンと焚き火の明かりで今過ごしています。やはりこうやって見ますと自然の明かりといいますか、こういう感じもとてもいいなっていう感じがしますね。煙幕なんですけれども、こちらのテントも非常に気に入りました。今まで自分はパップテントで一番最初にキャンプした時に使用しましたエイトテイルさんのミスターパップというテントを1万円しない価格で購入しまして、そちらを何度か使っていました。やはりちょっと狭いなっていうか小さいなっていう感じがしていまして、でこちらの煙幕シリーズは結構大きなサイズのパップテントになってまして、こちらを今回初めて設営しまして使用しましたが、とても広く感じますね。で高さも130センチありまして、バンドックの焚き火チェアを使ってますが、その状態でも頭上も結構余裕がありまして、圧迫感があまり感じません。今フューチャーフォックスさんとかゴーグランピングのパップテントもすごい人気があるみたいで、そちらもちょっと気にはなりましたが、以前からずっとこの煙幕が欲しかったので購入してみましたが、とても広々していて、とても気に入りました。でこちらの全幕の方も購入しましたので、冬のシーズンとかはその全幕を使って使用してみたいなと今思っています。実は今回のキャンプにも一応全幕は持ってきたんですけれども、さすがに全幕を使う感じでもないので、今回は、全幕の方は使用していません。で今、サイドフラップっていうんですかね、横の方の壁になる部分は今畳んでいまして、開放的な感じにして風通しもいいですし、快適に過ごせています。ただやはり設営自体は今までパンダ TC をメインで使ってきましたので、パンダ TC プラスと比べるとやはりパンダの方が設営はほんと楽で早いっていう感じがしました。でこれからこの煙幕の方も、使用していけば、徐々に設営にも慣れてくればもっと早く、楽に設営できるのかなと思っています。前回の動画でも言いましたように、このテントはスカート以外、スカートは TC の生地ですが、それ以外全て、フルコットンになっています。コットン素材ということで、生地もすごいしっかりしていますし、火の粉にも強いということで、これからだんだん、寒くなってきましたら焚き火がメインになると思いますので、焚き火なんかも気兼ねなくできるのかなと思います。若干空の方は明るいですが、7時を回りましたのでだいぶ暗くなってきました。でこちらはやはり林間サイトになりますので、もうこのソロサイト内はもう真っ暗ですね。ということで、もう少しこの焚き火を眺めてゆっくりしたら、シャワーの方へ行っていきたいと思います。はい、時刻がただいま21時30分を回りました。今シャワーを浴びてきまして、サイトへ戻ってきました。若干ですが星が見えてる感じです。木に囲まれてますので、あまり満天の星空を見ることできませんが、ちらちらと星空が見えている感じです。シャワーをしてさっぱりしましたので、焚き火の方もシャワーへ行きますので、一応鎮火してから、シャワーへ向かいました。でまたちょっと火を入れるのもあれなんで、今日は焚き火はこの辺にして、もう少し、このランタンの明かりに灯されながら、シャワー後の
一杯をやって眠りにつきたいと思います。それではまた明日朝お会いしましょう。おやすみなさい。はい、皆様おはようございます。ただいまの時刻は5時19分、気温が23度ということで、今と言いますか、もう3時ぐらいから目が覚めてしまいまして、ずっとテントの中でぼーっとしながら過ごしていましたが、夜は結構冷えました。で3時過ぎ4時過ぎぐらいからだんだん鳥のさえずりが結構聞こえてきまして、今カラスが鳴いてますが、ピヨピヨ聞こえたり、ホウホウケキョウとかなんかいろんな鳴き声が、鳥の、さえずりっていうんですかね、が聞こえてきました。はい、ということで、今こちらのソロサイトの雰囲気といいますか、ソロサイト内のご紹介をしたいと思います。この辺りに車を止めまして、この坂がちょっと分かりにくいかもしれませんが、ここが坂になってます。ここを降りてずっと歩いてあちらの奥へ設営しました。広いサイトになってますので、普通にと言いますか、ある程度間隔をとっても何張できるんですかね。ソロ用のテントで20張ぐらいは間隔を余裕を持って張れる感じのサイトになってます。ただ一つ難点がここの坂、ちょっと坂があるのでカートとかではなかなか荷物が運びにくい感じになってます。はい、こんな感じでソロという看板が立ってまして、こちらの奥の方に今テントを張ってる感じです。はい、このソロサイトのすぐこっち側、この今ちょっと木で隠れてるんですが、この奥が管理棟になっています。こちらが管理棟で、ここの最初の T 字路を左に入るとすぐソロサイトがあります。はい、今ソロサイトの方へ戻ってきました。なかなか広い敷地で
もともとはなんか林間学校かなんかこうそういうような感じのこともできるような施設もあったりですとか、ホールとかなんか天体観測ができるような建物があったりだとか、大きな宿泊棟みたいなのもあったりだとかしますので、そういうことも今現在はできるかどうかわかんないですけど、昔はできたのかもしれませんね。で、あとはアスレチックって言っても近所の公園にあるようなああいう遊び場とかではなくて、しっかりした本格的なといいますか、結構規模の大きいアスレチックがあったりとか、あと多分このソロサイトの横の方にある森といいますか、この木々の中にはなんかコースが作られていまして、マウンテンバイクのコースもありました。でやはり一人でしたらこのソロサイトが一番いいのかなという感じもします。でファミリーのサイトが、このソロサイトとは別に2つサイトがありまして、ソロサイトからさらにキャンプ場の奥の方へ行きますと、何サイトだったかな、柳なんかちょっとサイト名忘れちゃったんですけど、まだ奥の方のサイト、一組様いらっしゃいましたので、ちょっと景色だけ撮影しましたが、そのサイトもなかなかいいなと思いました。で一番このキャンプ場の一番手前にありますサイト、そちらは結構広くて、屋根がついたバーベキュー棟みたいなのもあったりとか、そちらのサイトにはトイレ、炊事場がついていました。でそちらには3組ほど、いらっしゃいましたので、まだ朝も早いので喋ると迷惑になってしまいますので、ちょっと見るだけで戻ってきました。ただそちらのサイトを見てる時に朝起きてきた方がいらっしゃいまして、その方がちょっといけないことをしていたのを見てしまったので、そのまま静かに立ち去りました。はい、ということで、サイトが僕が今散策した限りでは3つのサイト、オートサイトが2つとソロサイトが1つで、あとは宿泊棟っていうのがあったり、ホールがあったり、あとなんかコテージみたいなのもあったかなっていう感じで、なんか結構大きなキャンプ場といいますか施設になってました。でなんかこう見てみますと、木を伐採したりしている途中のところもあったりとかして、この辺も整地すれば普通にテントを張れるような場所になりそうな感じのところもあったので、まだまだ広くなるのかもしれませんが、今後どうなるのかちょっと楽しみですね。はい、ということで今テントまで戻ってきましたので、朝のコーヒーを入れながら朝食を食べたいと思います。はい、では朝のコーヒーいただきます。うまい。やっぱりこう自然に囲まれた中で飲む朝のコーヒーは格別ですね。本日は8月15日、終戦記念日ということなんですけれども、もう一つ記念日となっていまして、実は今日は僕の誕生日になります。今日から
僕も一つ大人になりまして40歳ということになりました。今日から40歳がスタートしたんですけれども、今年の目標といいますか、40代での目標としまして、今すごい登山に興味を持ち出しました。やっぱり高い山ね、最終的には富士山とかになるのかもしれませんが、そこまでの山は、全く登山もやったことないですし無理だと思いますので、まずは低山っていうんですか、低い山の登山を、今年か来年ぐらいから、やってみようかなと思っています。というのもやはりやってみたいな、こういうことしてみたいな、ああいうとこ行ってみたいなって思っても、やっぱりいつも思うだけで終わってしまうので、この40代はできる限り今までやりたいなって思ってきたことなども挑戦してみたいなと思います。でその一つで登山、ハイキング登山をやってみようかなと思います。こういう体を使った趣味というか遊びというか、そういうものもやっぱり年を重ねれば重ねただけ体力的にもきつくなってくるのかなと思うので、なるべく早く登山やハイキングとか、そういうアウトドアなことにも、チャレンジしていこうと思っています。あとはやっぱりお金と時間の問題にもなってきますが、海外旅行といいますか、海外も何カ国か行ったことがあるんですが、ただ単にツアーとか、個人でも普通の旅行ではなく、なんていうんですかね、バックパッカーじゃないですけれども、そういう感じで自分でいろんなところへ行って、3泊4泊とかじゃなく、10日とか、できれば1ヶ月とか、そこまで仕事を休めたりとかっていう時間もないので難しいんですが、そういうツアー旅行とかそういうのでは味わえないような、そのような外国の旅もやってみたいなと思っています。やはりいつも海外へ行きますと、自分の中で価値観が変わるというか、こんな文化があるんだなとか、いろいろな勉強になりまして、海外でリゾートもいいですが、いろんなところへ行ってみたいなっていう思いもあります。なので海外でキャンプ、地球儀さんとかはね、海外でキャンプっていうことをおっしゃってますが、僕にはまだまだ海外でキャンプっていうのは無理なので、まずは海外の旅行、いろんなところへ行っていろんな体験をしていろんな文化に触れてみたいな感じで、そういう旅ができたらなと思います。その海外の話はいつの話になるのかわかんないですが、とりあえず40歳になりましたので、一つの目標として登山で、できれば登山泊なんかにもチャレンジしてみたりとか、最終的には日本一の山、富士山もいつかは登ってみたいなと思っています。と言っても、登山のことについても全く何も知らない状態なので、これからいろいろ勉強して、YouTube でも見て参考にさせていただいたりしながら準備を進めていって、まずは低い山、気軽に登れる山からチャレンジして、ゆくゆくはテント泊しながら、登山もできたらなと今思っています。はい、ということでとりあえず、コーヒーを飲んじゃいたいと思いますので、また後ほどお会いしましょう。